さあベジータちゃん、今度は俺たちの番だよ。他のチビちゃんたちもベジータちゃんのお手伝いをしてもいいからね。ベジータちゃん、前より戦闘力が高くなってるね。頭に来るぜ。やりっこ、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 やりっこ。なかなかいい。思ったよりやるじゃないのベジータちゃん。この俺がまるで赤ん坊扱いだ。おいぬしちょうだい。やったんだ。止めた。ビシッとした技はないのか。ないなら殺しちゃうけどいいか。おいのしちょうだい。リクエムスティック、バカだ。リクエムイレイザーガン、やっやっリクエムイレイザーガン、リクエムイレイザーガン。おいのしちょうだい。リクエムスティック、リクエムスティック、リクエムイレイザーガン、大丈夫か？ここまでだ。さあ、そろそろ始めようぜ。素晴らしいですよ、ギミューさん。こんなに早く7個すべてのドラゴンボールを持ってきていただけるとは。フリーザ様にそう言っていただければ光栄です。夢にまで見た不老不死がまさか現実のものになろうとは。さあ始めましょうか。ドラゴンボールよ、このフリーザ様に永遠の命と若さを与えなさい。ん？もう不老不死になられたのでしょうか。いいえ、そうは思えません。何か暗号があるのですね。ナメック星人しか知らない願いを叶える秘密の暗号が。ナメック星人にそれを聞き出さなくっては。お、明らかにナメック星人だと思われる反応が3つ。まだ生き残ってたんですね。では私が行って願いの叶え方を吐かせてきます。いいえ、私が直接聞いてきましょう。私の方が連中の扱いに慣れていますからね。ギニューさんはここでドラゴンボールを見張っていてください。
わかりました、お任せください。チェ、どいつもこいつもつまらねえカスどもだぜ。ま、一応三匹ともとどめを刺しておくがな。なんだ今のは。どこの宇宙船だ。悟空だ。やっと悟空が来てくれた。